はい、金坊主です。今日はですね、新しいヘッドセットをちょっとご紹介してと、PR 案件いただいたので、紹介していこうかなと思います。で、今日もらったのがこちらのニューロームオープンイヤープロ2。パッと見て、これがショックスのオープンコム2なんですけれども、似てますよね。似てるんで、ちょっと調べたんですけれども、同じ会社ではないと。で、ケースがついてて、全然似てないですね。大きさが全然違いますね。はい。ここの部分の大きさが全然違いますね。はい。なので、音がね、こっちの方がいいよというような評判もあるので、ちょっと試してみようと思います。充電はここですね。ここでタイプ C を挿すことができる。これはね、正直ね、僕はいいと思います。オープンコムは、ここでこれ磁石なんですけど、このね、磁石のケーブル僕よくなくすんですよね。なので、ありかなと思いますし、あとは、Bluetooth も使えますけれども、これで USB、Bluetooth 使えないとか、その会社的に Bluetooth NG みたいなのもあるので、ちゃんとね、ドングルついてますので、これで挿したらそのままつながると。今回はちょっと Bluetooth でやろうかなと思いますが、他のやつと比較して、これも使えますと。今日は、Mac mini で、後では iPhone の、70 Pro Max につなごうと思います。ズームを起動しまして、ちょっと喋っていこうと思います。で、今回比較するのが、このオープンイヤープロとオープンコム2と、あと AirPods Pro 3ですね。この3つをちょっと試していこうかなと思います。今はロジクールので喋っております。いかがですかね。ただ、例えば、このマイクだけとか探せばいろいろあるんですけれども、ウェブミーティングするときは、相手の声も聞こえないといけないので、結局どうしてもこういう系の製品が必要になってくるかなと思います。EarPods Pro 3からいきましょう。マイクモードはノイズ除去にしています。なので、どんなね、イヤホン使ってもある程度ね、綺麗には聞こえてくるかなと思うんですけれども、AirPods の場合でいくと、他のこの残りの2製品と比べると、口元からね、マイクまでの差があるので、それでもやっぱしね、綺麗な音にはなるので、最近はもうね、めんどくさいっていうのもあるので、これをよく使ってたりはするんですけれども、いかがですかね。じゃあ、今からですね、扇風機をバンバンつけます。こんなタイプの扇風機をですね、この辺に置きましょう。はい。ちょっとやりすぎなぐらいですけれども、夏暑いですからね。この状態でどこまでノイズを落としているのかっていうところ。他のやつもこれぐらいの距離でやります。はい、これが Apple の AirPods Pro の3です。はい、これがショックス。ショックスのオープンコム2ですね。いかがですか？さっきのね、iPhone のやつも綺麗に聞こえてくるかなと思うんですけど、僕が他のやつといろいろ比較してる中でいくと、これ系統のやつは、より自然な感じで喋れてるかなというところがあります。だいぶうるさいはずですね。だいぶうるさいです。この後また iPhone でいろいろやってみるんですけれども、実際これでどんなもんかというところをまず見てもらって、で、この後、と言ってですね、iPhone バージョン聞いてこようかなと思いますが、これがショックスのオープンコム2です。で、これが今回提供いただいたニューロームのオープンイヤープロ2ですね。つけ心地に関しては、ちょっと多分、ショックスの方はフィット感重視してて、どっちかっていうと、走っても大丈夫なようなイメージやったんですけれども、これはですね、ちょっとつけ心地がふわっとしてる。だから長時間つけるのはこっちの方がいいのかもしれないけれども、ピッてフィットするかというと、フィットというよりは、
なんかついてるなっていうイメージ。実際ね、これで全然他のやつと比較して、こいつが良ければね、いいんですけれども、全然ダメだったらどうしようかなと思いつつですね、ちょっとこれでちょっとやってみて、で、実際に今、ズーム録画してるので、ズームの録画を聞いてみて、どんなもんやなというところを、まずは見ていこうかなと思います。これが、ニューロームのオープンイヤープロ2です。はい、まずは部屋で試して、で、さらにめちゃくちゃ近くで扇風機回してみてやってみましたが、通常状態でいくと、やっぱ AirPods よりは残りの2製品のヘッドセットついてるやつの方が綺麗に聞こえる。口からマイクの位置が近いから綺麗に聞こえました。通常時でいくと、どっちもどっちかなっていう部分ですね。オープンコムの方が好きかなっていう人もいるだろうし、このニューロームの方が好きかなっていう人もいるだろうしと。在宅勤務やったらね、いいと思うんです。こういう環境。ほぼほぼ誰も喋ってない静かな環境ですけれども、会社で行くと、そういうブースがあればいいですが、普通に自分のデスクでミーティングするとか、外でね、ミーティングするとかっていうのもあるかなと思うので、そうなってくると、ちょっと騒音を考えないといけない。で、過度な騒音にしましたね、さっきは。過度な騒音にした場合でやりましたけれども、そうなってくると、ズームの音声聞いてる限りでは、やっぱりこのニューローム、別に忖度するってわけではなく、聞いてる限り、ニューロームの方が安定して、音がちゃんと聞こえてたかなと。うるさいよね。全くうるさくない。全く同じってわけではもちろんない。だってこの距離で扇風機回してますから、めっちゃ風が来る割にはきれかったかなと思います。で次にですね、ちょっと外に出てですね、次 iPhone ですね。iPhone にそれぞれペアリングでつけて、で、僕車がハイエースなので、うるさいです。ハイエースでエアコンつけて、普通に自分が涼しいようなぐらいの環境で、iPhone のマイク、AirPods Pro、OpenCom 2、で、この OpenEar Pro 2、その辺を使ってみて、より実際に外で使う場合どんな感じかっていうところをちょっと見てこようかなと思います。これが iPhone です。これが iPhone の音。で、今、エアコンついて、エンジンかけて、ちょっと雨降ってるという状態。で、これが AirPods Pro 3ですね。AirPods Pro 3。エアコンは変えず、ちょっと若干自分に当たるような感じにしております。そんなに強くはしてないですけれども、そもそもエンジン音が、ハイエースなのでうるさいので、ハイエース、ディーゼル、雨降ってて風吹いてるというような感じなので、ちょっとうるさい環境ですけれども、さあどんな感じかというところです。今がショックスのオープンコム2、ショックスのオープンコム2ですね。いかがでしょうか。オープンイヤーなので、さっきの AirPods と比べると、あ、うるせえなと。周りの音はね、うるさいなって感じありますけれども、これがショックスのオープンコム2です。はい。で、これが今回提供いただいたオープンイヤープロですね。いかがですか。絶えずうるさいです、周りは。はい。で、これで音の違いがある程度出てきて、さっきミーティングで扇風機かけてる感じやったらこれが結構使いやすかったんですけど、あれはちょっとやりすぎなぐらい音を出しましたので、車の中で、ハイブリッドとかじゃない車ですね、今。だからディーゼルですから。で、エアコンかけた状態で、さあ、ミーティングの音がきれいに聞こえるかというところなので、ここを見ていただいて、で、ちょっとまた家に戻ってですね、実際どうかなっていうのをちょっと検証しようかなと思いますが、今から普通に仕事なので、仕事ちょっと行ってきて、また戻って動画撮ろうと思います。ニューロームさんのこのヘッドセットが、やっぱりその前評判というか他の人の評価も見てる限り、一番音が綺麗かったですね。うるさい環境の中とかで比べた時には一番音が綺麗かった。ただ、じゃあこれが一択でと、これが一番いいかと言われると、やっぱその状況によって変わってくるかなと思うんですね。やっぱり気軽な感じで、しかもiPhone とか Mac ユーザーであれば AirPods Pro 3選択肢の中にあるかなと思うんですけれども、音楽
聞くのがメインとかで、ミーティングもできればいいなっていうんであれば、これでいいかなと思います。あと、装着感ですね。フィット感は、ショックスの方が良かったですね。はい。ショックスの方がここの固定感がある。その分、長時間使ってると、僕はそこまでしんどいかなと思わないですけれども、やっぱりこのぴったりとしてる分、ちょっと疲れたなぐらいの感じの感覚はある。ただ、音もいい。で、いや、もうフィット感とかは特にいらないから、ただもう音を追求したいってなってくると、こっちかなと思います。その分、ちょっとフィット感はなくなります。はい。フィット感はなくなるけれども、音はどれだけうるさくてもって言うとあれですけれども、相当うるさくてもミーティングができるというようなところになっております。ただ、いい声をってなってくると、こういうマイクとか使うんですけれども、やっぱり仕事でここまでのセッティングするっていうよりは、普通にミーティングするってなってくると、やっぱヘッドセットがいいかなと思うと、ショックスも一応ランニングはできますけれども、やっぱりこのヘッドセットのここの部分が邪魔なので、そうなってくると、こいつがついてないバージョン買えばいいかなと思いますし、ランニングやったらもうね、この AirPods Pro か AirPods Pro 買えばいいかなと思うので、今回はそのうるさい環境でミーティングするとか、ミーティングに特化したヘッドセットが欲しいなっていう場合は、こちらのニューロームの OpenEar Pro 2、おすすめですね。おすすめです。実際にね、今回 Zoom の音声とか全部やってますので、そこ聞いてもらって、で、選んでもらったらいいんじゃないかなと思います。僕もいろいろとね、こういう系送ってもらったり買ったりしてますけれども、ここまで長いのはあんま見たことないですね。はい。なので、ここが長いからこそ、非常に音拾ってくれる。で、オープンイヤーなので、周りの音も聞こえるので、完全にね、シャットアウトするってわけではない。でも、周りが会議でうるさくても、お客さんしっかりと音声伝えることができるかなっていうのは、証明されましたので、興味があったらまた概要欄とかにいろいろ貼ってますので、見ていただければなと思います。以上です。ご清聴ありがとうございました。Nothing out there could ever stop me from chasing after the way you la la la